Hey, you're sober! 確かに英語だと本当にそう聞こえないです。皆さんこんにちは、ジャックです。今日は久々に大谷翔平選手の英語についてちょっとやっていきたいと思うんですが、ドジャースが優勝して、先日もすごいね、話題になってたと思うんですけども、大谷選手の英語でのスピーチ、優勝パレードをやってたんですよ、LA で。で、そのスピーチが大好評だったということで、素晴らしいね、英語を披露してくれたと。This is so special moment moving.I'm so honored to be here and to be part of this team. Congratulations, Los Angeles! Thank you, fans!なかなか聞けない彼の英語ということで、アメリカのファンたちも大満足するような、もう100点満点の英語だったかなと思うんですけども、で、もう一つ、実は話題になっている大谷選手の英語についてなんですけども、こんな記事が上がってたんですね。読んでいきましょうか。はい、こちらですね。Shohei Ohtani hits a grand slam in perfect English. ヤンキースとのワールドシリーズを決めた試合の、シャンパンファイト、シャンパンセレブレーションって、英語で言うんですけど、そこで放った一言が話題になってて、 Just after the Dodgers had made it to the World Series, a video went viral. 一つのね、あるこうビデオクリップが非常に話題になっていたということで、 It features the Japanese star celebrating with his team with champagne. このシャンパンホワイトね、やってた様子が映っていたんですけども、 In that video, as his interpreter was talking to the mediaOtani was seen telling one of his mates, Hey, you're sober, urging them to celebrate grandly too. その彼のね、通訳の人、今アイアトンさんが、ちょっと他の対応をしてた時に、後ろに映ってたその大谷選手が、誰かに向かって叫んだと。で、それが、Hey, you're sober.で叫んでいたっていうね、文章なんだけども、 Hey, you're sober っていうのは、意味的には sober っていうのはこうシラフっていう状態なんです。お酒とか飲んでないのシラフの状態っていうことを指すので、その飲み会とか、こういうパーティーとかでこういう風な使われ方をすると、おいお前飲んでねえよみたいな、そういうニュアンスになるんですけども、 Hey, you're sober、 こう大谷がこう言ってるぞっていう、記事なんですけども、これね、実際ね、面白いのがちょっと聞いてみてください。これはい、これなんですけども、んってちょっと思いません？これさ、僕らの耳はさ、普通に Hey, 由伸って言ってません？多分普通にこう山本選手を呼んでるよね。Hey, 由伸みたいな。これがこれびっくりすることに、これアメリカ人の耳には Hey, you're sober って聞こえるんですよ。しかもめちゃめちゃうまい英語の、ほんとこうネイティブの英語にめっちゃ聞こえるの。 Hey, you're sober、 Hey, 由伸が、Hey, you're sober って聞こえるんだよね。っていう、だからこれに聞こえて、アメリカ人は、あれ大谷って、俺たちが思ってるよりも全然うまいんじゃない英語みたいな。めちゃめちゃ喋れるじゃんっていう記事になってるんですね。これね、なんか見事な空耳アワーというか、やっぱ俺らが聞くと、由伸って聞こえるんだけど、確かに英語だと本当にそう聞こえないです。Hey, you're sober! 飲んでねえなお前って感じに、確かに聞こえるんだよね、英語で。これね、結局その記事の後、これ実は日本語だったんだよみたいな記事は見てないから、多分このアメリカ人記者も、大谷って実は英語普通にペラペラじゃんって思ったんだと思う。で、その後に優勝パレードの華麗なね、英語のスピーチがあったから、もうね、多分ね、通訳の人もいらないんじゃないみたいなぐらいな感じにもうね、なっちゃってる感じがするんですよ。超偶然なんだろうけども、個人的にはすごい面白かったなと思いまして、そういうビデオが話題になっていると、こんなことでした。はい、皆さんもぜひ飲み会で使ってみてください。はい、チャンネル登録よろしくお願いします。I'll see you guys in the next one. Bye bye.